皆さんこんにちは。KC アーチェリーの代表の米田と申します。今回は弊社でも販売しているダイナスティアーチェリーさんのバックテンションリマスターについてのちょっと説明を、詳しい説明を行っていきたいと思うんですけど、弊社でも今までこの動画、これを使用した動画っていうのをアップしていると思うんですけども、この球具を使用してちょっと怪我をしてしまったという事例が何件か報告されてきましたので、それに対してちょっと説明を行っていきたいなと思います。この道具なんですけども、以前、この動画にもリンク貼っておきますけども、別の解説動画で、使用の仕方というのを説明していたんですけども、このように Y 字になっている部分を自分の肘に通していただいて、付属している紐とハンドルの 弦ですね、をつないで、リリースの際に背中のテンションを、リリースのこの瞬間に弦が、この紐つながっていることによって前に行かずに背中のテンションがしっかりと使えていないと引き戻されてしまいます。綺麗に打てればこのまま弓紐が伸びるだけで後ろにちょっと抜けるような形で打てますよという道具だったんですけども、報告が上がってきた事例で言いますと、ここのテンションがかかる瞬間ですね。この瞬間に例えばしっかりと引き切れていない、肘が少し前にあるような状態で急にテンションがかかってしまったことによって、上腕二頭筋、ここの辺りの筋肉ですね、上腕二頭筋の筋肉を痛めてしまったということであったり、肘の筋肉の辺りを痛めてしまったという報告が何件か上がってきました。で、実際にリリースの瞬間、人間でいうと力が抜ける瞬間に負荷がかかってしまう道具になりますので、正しく背中のテンションを意識できていない状態で使用すると、そういった怪我につながる危険性があります。で、その危険性を回避する方法というのを何点か考えてみたんですけども、一つは、例えば、横にあるので、こちら普段僕が使っている弓なんですけども、実質が44ポンドぐらいあります。で、ほとんどトレーニングをしない状態で、この実質44ポンドの弓で、こちらのバックテンションリマスターを使用すると、当然先ほどのような怪我を負う危険性があります。なので、実際に使用する際はもう少しポンドが低い弓、例えば僕が実質44であれば、実質32、3ポンド。ぐらいに10ポンド程度下げた弓から確かめていただいて、徐々に使い方を得得していくというのは怪我の第一防ぐ方法ではないかなと思います。で、もう一点としましては、やはりこの道具背中でしっかりと使えていなかったこと、背中も使えていなかったことが原因で発生している怪我かなという推測があるので、もう一点はこちら弊社のエルボチューブという商品、こちらリリースができない商品ですので、こちらを使っていただいて、しっかりと後ろから見たときに矢筋がこのように通る形ですね、ちょっと斜めに技としますけども、このゴムチューブが肘の先端部に向けてまっすぐと出てくるような形で引っ張っていただく形っていうのをしっかり身につけて、ここからさらに少し肘の矢筋を後ろに通していくような動きですねを使って、背中を使ってしっかりと引いていくっていうことを練習していただいて、怪我の予防につなげていただければと思います。で、よいしょ、実際にどのようなリリースが怪我につながってくるのかということをちょっと実演していきたいと思います。ちょっとさすがにどこまで実演できるかはわからないんですけども、僕自身、肩を怪我をしてしまっている過去がありますので、どういった影響が出てくるかっていうのはちょっとわかりにくいところではあるんですが、よいしょ。怪我をしやすい状況としては一つこのようなリリースが考えられると思います。よいしょ。フルドローの段階で矢筋が通っていないような状態、よいしょ、ちょっと前に出ているような状態でリリースをすると、このように激しく手が前に持っていかれます。この時に背中の筋肉や腕の裏側の筋肉といったところを痛める可能性が一つあります。どのようにすれば正しく打てているかというところなんですけども、普通の紹介動画でも撮影を行っているんですけども、
まあ、しっかりと矢筋が通った状態、まっすぐ腕が抜けた状態で後ろまで抜けるというのが最もリリースの状態になります。このようにしっかりと後ろに抜けている状態っていうのもできるようになるまで、道具の使い方っていうのを少し考えた方がいいのかもしれません。道具の使い方によってはいい点も悪い点も出てくるので、こういった使い方には必ず気をつけて使っていくようにしてください。今回の動画は以上となります。